皆さんこんにちは。今日はケンタッキーフライドチキンの食べ放題行ってみたいと思います。メニューもチキンとかビスケットとかクリスピーとかね、あると思うんですけど、それ以外にもパスタとかもあったりするということなので、通常のケンタッキーでは食べられないメニューも食べられる、そんなメリットがあるんですね。さあ、どれぐらい食べられるのか今日もよろしくお願いします。さて、やってきたのは南町田グランベリーパーク。ちょっと前に遊びに来た時に KFC レストランっていうのがあるということを知りまして、それは行ってみたいということでここまでやってまいりました。ケンタッキーフライドチキンの店舗はもう全国に、たくさんありますけれども、食べ放題ができる店舗というのは全国で3店舗しかありません。名古屋、大阪、東京、この3都市にしかないんですね。で、東京は南町田、こちらにあるということになっています。南町田グランベリーパークは東急線の駅が直結でございます。改札を抜けるとそこはもうグランベリーパークの中という感じなんですよね。ちょうどハロウィンのイベントがやっているようでした。いや、このモール自体がもうアウトレットモールみたいな感じでね、とても広くて、もう歩いてるだけでワクワクするようないろんなお店があるんですよね。ケンタッキーフライドチキン、かなり並ぶということを聞いてましたので、最初にお店に行くと、やはり私112番ですけれども、待ちがなんと63組待ち、すごいですね。いかがでしょう、想像以上じゃないですか。たまたまね、日曜日に行ったということもあるかもしれないんですが、口コミを見る限り平日も結構混んでるということでした。63組大体2時間、3時間ぐらい待つんじゃないかということだったので、まあ、時間をね、潰すことはもう容易ですから、このグランベリーパーク内いろいろ歩いてみました。化粧品が安いところとかね、あとカヤックとか、あのボルダリングできるところとかもあったりして、すごいなと思いました。こちらのモール内はペットを連れて歩くことができるみたいで、ペットに触りたいお客様へっていう注意書きとかもありました。やはりたくさんの人が訪れる場所ですから、まあ、こうしてルールがね、ちゃんと決まっていて、みんなで気持ちよく買い物ができたらいいですよね。こうして屋外もあるんですが、屋内もね、結構ありまして、お菓子屋さんとかがありまして、このゲーム懐かしいなと思いました。昔ね、近所の電気屋さんというかレンタルビデオ屋さんみたいなところに置いてあって、小さい頃やりたいなと思ってやらせてって言ったんですよね。ついぞ一度もできなかったっていう思い出が蘇ってきました。いや、懐かしいですね。本当に広い敷地、これだけの敷地すごいですよね。東京であるというのは、南町田グランベリーパークは東急田園都市線の駅ということなので、渋谷からとかであれば 3,40 分で行けちゃうのかなと思います。さあ、そろそろ私たちのお時間でございます。3時間ぐらいでしたね、順番になりました。ちょっとずつやっぱり短くなっていったりします。キャンセルとかもあるんだと思うんですよね。さあ、ランチは土日平日関係なく3080円という値段でした。もともとは2000円ぐらいだったりもした時代もあったようなので、徐々に、ね、値上げの波がこちらのレストランもあるのかなと思います。さあ、ご来店くださいに変わりました。これリアルタイムであと何組かスマホで分かるようになっています。炭焼き爽やかとかとね、同じシステムでした。最初に会計を済ませて2人で行ったので、まあ、6160円ですかね。土日は夜だともう少しお高い料金になるみたいです。ドリンクバーとかは最初からついています。さあ、やってきました。サイ、ドラム、ウィング、キール、リブって書いてあります。こちらの5個の部位が好きなだけ食べ放題、いいですね。通常ケンタッキーってのはね、なかなか選んだりしないんですけれども、ここだとね、選んで自分が好きな部位を食べることができます。それ以外にも定番のチキンナゲットやクリスピービスケットもありますし、なんとポトフ、通常のケンタッキーの店舗では見ないようなラインナップも揃っているということなんですね。オリジナルチキンが入っているピラフ、美味しいっていう口コミに書いてありました。パスタもありますし、大学芋、こちらはポテトですかね、ポテトを使っているのか、そう、絡めて、蜜をね、絡めてあります。で、カレーもありました。さあ、早速オリジナルチキン取っていきましょう。美味しそうなね、部位取っていいということなので、自分の好みの部位を取っていきましょう。油が多い部位とか少ない部位とかね、ありますよね。そういったのここでは
自由に選んでいいということなので、これとこれとっていうふうにね、どんどん選んでいいんですね。通常だと私細長いドラムっていう部位ね、ここ肉の量が少ない気がして、普通に買った時ってね嫌だなって思ってるんですけど、まあ、こういう場合はねいいですよね。食べ放題ですから、いろんな部位、皆さんの好きな部位を食べてもいいというのがちょっとねすごく食べ放題というのがね付随した大きな価値なんじゃないかなと思います。サラダもありましたよ。やっぱりねこれだけ食べますからサラダも食べていきたいですよね。そしてスープ、これは嬉しいですね。コーンスープとオニオンスープがありました。まずはやっぱりね食べ放題ですから、ちょっと体のことを考えてサラダからいただきたいと思います。しっかりねサラダ取っていきました。そんなにね量は多めには取らなかったんですけれども、まあ、3080円ですからね、これは普通に行くとこのオリジナルチキンを10ピースぐらい食べればそれだけで元が取れるということですよね。1ピース今300いくらですから、まあ、ただねそこまでは難しいですよね。私も 2,3 ピースかなと思ったんですが、気づいたらこれかなあれかなと選んでるうちに5個も取ってしまっていたんです。これやってしまったなと、5個私食べられるんだろうかっていうね不安があったので、まあ、ちょっと1つずつ食べていったんですけど、最初に結構食べれまして4ついけました。で最後の1個はねなんとか後で食べようということで取ってあります。こちらパイで包まれたスープ、コーンスープが中に入っていましたよ。パイとコーンスープの相性って最高ですよね。いやとても美味しかったです。で骨入れ、これねどんどん入れていくんですね。あんまりこう食べれるタイプじゃないんですけれども、なんとかこの4つ食べきることができました。3080円の食べ放題、花から元はね取れないだろうということで言っております。前にミスタードーナツの食べ放題、これもね店舗限定でやってたりするんですけど、全然食べれなかったですからね。1800円で5個ぐらいしか食べれなかったんだよ。でも大損したんですけれどもまあそんな経験から、まあ、楽しむというね気持ちで今回はやってまいりました。今の映像すごくないですか。ビスケットにいくらでもメープルシロップをかけていいということになっているんです。食べ放題ですからね。普通だともうシロップ1本ついてきてそれだけって感じなんですけど、ここだとかけ放題というね大きなメリットがありますよ、ね、こんなにひたひたにして食べられるのはね初めてです。大学芋、こちらも気になってました。結構美味しいという口コミも聞いてましたよ。確かにこれポテトっぽさもありながらしっかりと大学芋になってます。美味しいですね。もっと食べてもいいなっていうふうに思いました。食べ放題はついついね美味しそうだなと思って最初に多く取っちゃうんですけど、それでね後悔したこと何回もあるので、少しずつというね鉄則でございます。ポトフなんてねじゃがいもしか取ってないんですけれども、まあ、このポトフいただいて美味しいなまた食べたいなっていうものからね優先して食べていくというのが大事かなと思います。普通のポテト、ナゲット、クリスピーもねありますよ。さあビスケット、うわー美味しいですねこんな贅沢初めてしました。シロップをこんなにひたひたにして食べるとこれほどまでに美味しいのかと思いましたね。いやー食べ放題ならではかなと思います。チキンが混ざっているピラフ、こちらも噂にたがわずとても美味しかったです。タンドリーチキンも、ね、とても本格的なお味でしたね。さらにはデザートまであると、ケーキ、フルーツ、ゼリーがありました。すごいですね。私はちょっとさっぱり系でレモンゼリー、透明なゼリーいただいてみました。パスタも美味しかったですよ。最初はオイル系のパスタが置いてあって、途中からクリーム系のパスタに変わりました。メニュー変わることもあるんですね。オニオンスープです。バイキング行くと、まあ、なかなか交換されないとか好きな部位がなかなかなかったなんていう風なお話、ね、あるのかなと思ったんですが、私が行った時は何一つ不自由なく行けましたね。ストレスなく美味しい料理をたくさん食べることができました。本来開店より前に行って整理券を取ってしまいたいという風に思ってたんですけど、諸事情によってお昼過ぎになってしまったんですが、着いた時間12時半ぐらいでしたからね。それで3時過ぎてるぐらいに食べれたので、
やっぱり1、2、3、3時間ぐらいはね、かかっちゃいましたかね。60何組待ってたということもあるので、それぐらい人気のある場所ということです。ソフトクリームやパンケーキ、デザートまでしっかり堪能させていただきましたよ。いやー、お腹いっぱいです。これほど食べれるとは思わなかったですね。まあ、3000円ってね、絶対無理かなと思ったんですが、意外と私元取れたぐらい食べたんじゃないかなと思います。チキンだけでもね、2000円近く食べましたし、あとは、ね、パスタ、スープ、こういったところも食べましたので、普通にお店でもし食べれた場合はね、まあ、3000円超えたぐらいだったんじゃないでしょうかと思いますので、値上がりはねしてしまったとはいえ、まだまだお得な面白いレストランなんじゃないかなと思います。さて、帰りに歩いていると、こんな楽しそうな音楽、ディズニーランドかなっていうような音楽が流れてきましたので、ちょっと注目してみます。で、昼間はここ映画館の前でということで綺麗だなと思って撮影してたんですけど、夜はこんな感じで映像だけじゃなく火を使ったパフォーマンスがあるんですね。いかがでしょう。すごいですよね。近くで見たら結構暑かったので、もちろん本物の火でございます。いや、まさにテーマパーク、非常に楽しんでしまいました。南町田グランベリーパークはまだ開業してから5年ほどと新しい施設になります。で、この他にもスヌーピーミュージアムもあったりするんですよね。そちらも非常に人気がありそうです。で、そして別腹ということで削りいちご氷っていうのを食べてみました。こちらは期間限定のお店だったので、まあ、ちょっともうないのかなと思うんですけど、これもね美味しかったですね。そして最後に冷凍食品のお店ピカールというお店がこのモール内にあるので、寄って帰りたいと思います。冷凍食品なんでね、最後に買っていくのがいいのかなと思います。綺麗ですね。ハロウィンの装飾がいっぱいされていたので、これね、写真撮りに行くのもいいんじゃないかなと思いました。エリアが駅の方に戻ってきまして、こちらがピカールですね。向かいには東急ストアとかもあります。スーパーもあるんですね。この辺がご近所の方はとても羨ましいです。ピカールは海外の、ね、お店で冷凍食品オンリーの、ね、お店ということになっています。パンとかね、以前パンオショコラクロワッサンというのをね食べてみてとても美味しかったですね。で、今回はポテト買ってみました。鴨の油で揚げているということを聞いて、美味しそうだねということで買ってみました。お土産も持ってバッチリですね。さあ、今回は南町田グランベリーパークにありますケンタッキーフライドチキンレストランで食べ放題楽しんでいきました。いかがでしたか。今回この動画はここまで。他にも面白い食べ放題とかね、レストランとかございましたら、ぜひぜひコメントなどで教えてください。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。